ネダランド、ユーノックス、グッドヌードルス。さて、揚げ麺で粉末スープがついています。汁ありと汁なしの両方を選べます。麺は幅2ミリの角断面で、表面はややザラザラしています。気泡感が結構強いですが、丼お湯で湯もずしするためにやむを得ないでしょう。今回は汁なし麺として激推して食べたので、揚げ物の香ばしさや油っぽさはあまり感じませんでした。量は少なめです。ソースはチキンの旨味が強く出ています。甘めでわずかな酸味があり、辛い刺激はありません。明るい印象の味です。ニンニクや生姜などの香りに加え、エスニックっぽい香辛料が出ていて、意外に退屈しない味です。具なしで食べても物足りなさは感じませんし、肉や野菜をいろいろ入れてもうまく合いそうです。この製品は多分汁ありのラーメンとして食べるよりも、汁なしの焼きそば風にして食べる方がいいだろうと思います。みんな大好きトントン。